アジア最終予選は10月シリーズも終わって一段落って感じだけど、何やら11月に向けて色々あるみたいね。なんだって日本のグループは色々あってだな。今回は日本代表も含めためちゃくちゃ状況についてやるのでぜひ、最後まで見ていってくれよな。本当に日本のグループ色々あるわよね。今回のアジア最終予選自体が波乱多いけど、特にこのグループ毎試合色々ありすぎ。10月シリーズ終えた段階で全体見るとさ、特に波乱もなく当初予定されてた通りの順位になってきて、落ち着いてるんだよな。そうなのよね。最初こそ色々あったけど、なんだかんだ落ち着いてきた。ところが日本のグループは、中国がクソみたいなサッカーをするとは思わなかった。インドネシア代表の韓国人監督が、超守備的戦術を非難、7-3で優勢だった。これはひどい。海外サッカーでたまーに見かけるセリフだけど、日本も世界も共通で、勝ってからええ、になるのは面白いな。あとさ、中国そんなひどい試合してなかったわよ。そもそも前半早々に2得点してるわけで、その後守備的になるのはどのチームも当然のことでは。もっと言うとインドネシアだって守備的にやってますやん。これまでの相手が格上だったのもあるが、それこそ戦術。中国と同じ状況にあるはずなんだけどな。まあ何にしても本当に、勝ってからええ、よね。10月15日に開催された北中米ワールドカップアジア最終予選の第4節で、日本と同じグループ C のインドネシア代表は、中国と敵地で対戦。前半に2点のリードを許す苦しい展開となり、ここまで3連敗中だった相手に1-2で敗れた。意外な試合だった。もっと接戦になるかと思いきや、中国は快勝に近かった。最後失点したけど、それがなければ2-0勝利だし。試合見た印象としては意外とあっさり中国が勝ったな。って感じね。この一戦の後、インドネシアを率いる韓国人のシン・テヨン監督が発したコメントが反響を呼んでいる。韓国メディア、スポーツ朝鮮によれば、カウンター狙いの極端な守備的な戦術を採用した相手を揶揄。に失点して敗れて弁解の余地はないが、中国がこんなクソみたいなサッカーをするとは思わなかった、と非難した。そんなクソみたいなサッカーに乾杯したのはあんたやで。弁解の余地がないと言いつつこの発言。さすが韓国人監督だと思ってしまった。54歳の指揮官は、今日の試合は、ご覧の通り、7-3で優勢だった。後半は8-2ぐらいだった、と話し、インドネシアが圧倒的に支配していたと強調した。内容では押していただけに、恨み節がついこぼれてしまったようだ。結局弁解してて草。サッカーってのはポゼッション勝負じゃないからな。スコア勝負だから。それで勝てないなら意味のないポゼッションだったということだ。2点リードすれば守備的になり、相手のポゼッションが高まるのは当たり前だわ。何を言いたいのかよくわからん。ポゼッション気にするよりも中国相手に2失点もした守備、そして終盤セットプレイのクリアから得点することしかできなかった攻撃陣を問題視すべきだろう。中国には申し訳ないが、中国相手に、これはあかんだろ。せめて言い訳できる試合内容にしてから言い訳してほしかったわ。この試合見て賛同する人いないでしょ。サッカーってのはこういうもの。日本だってオーストラリアに大苦戦したからな。でも日本では内容では圧倒してたなんて虚しいこと言ってる人ほとんどいない。それ本当に虚しいからね。カタールワールドカップとかでもスペインとやってポゼッションが全てじゃないというのを勝った日本側が強く感じたし、結局はスコアなのよね。戦術だよ本当に。中国が見事だった。試合後のコメントを見れば何が問題で負けたか明らかだし、これだけあっさりやられた理由もわかったよ。ちょっと思ったんだけどさ、インドネシアって最近失速してきてない？試合内容見てもそれ強く感じる。中国は逆にこれで勢い出てきそうだけど、個人的にそこ結構気がかりなんだよな。ちょっと失速の兆候が見られる。今後どうなるか。次はこの話題。日本代表と最終予選で同組に問題発生。バーレーンが懸念を示しインドネシア戦の開催地を協議へ。パレスチナ VS 韓国は中立地開催に。毎度のことながらアジアは危険なとこ多すぎ。イランも中立地になってたわよね。そうなんだよな。そしてその理由というのが突っ込みどころありまくりで。アジアサッカー連盟 AFC は18日、2026年北中米ワールドカップダブルハイの試合開催に関して声明を発表した。AFC によると、3月25日に予定されていたグループ C のインドネシア代表 VS、バーレーン代表に関して。は？新たな恋の予感がするぜ。バーレーンサッカー協会 PFA がバーレーン代表の安全とセキュリティに対して懸念を訴えていた。AFC はあらゆる形態のオンライン上の虐待や脅迫を非難しながら全ての選手、役員、ファンの安全と幸福を確保することに全力を尽くします、としており、バーレーンの訴えを真摯に受け止めているという。今後は、PFA やインドネシアサッカー協会 PSSI と協議を重ね、開催地について決定していくという。また、11月19日に予定されているグループ D のパレスチナ代表 VS 韓国代表に関して、中立地での開催を決定。ヨルダンのアンマンにて開催することが決まった。パレスチナはわかる。でもインドネシアでの試合で変更ってのは意味不明かも。
見た感じ、脅迫とか来てるのかな？でもそれってどこも同じだと思う。別記事見るとそのようだ。しかし霊夢が言うようにこんなのどこも同じだと思う。ただ、インドネシアサポーターがヤバいってのは確かにある。だけどそれで変更できるならみんなやりたい放題になる気もするし、ましてや北朝鮮とやる場合とか速攻アウトだと思うんだが。まあ言ってることはわかるんだけど、あんたらレーザーポインターとか笛とかで制裁受けるようなことやってましたやん。と言いたくなる。それとこれとは別だからな。確かに脅迫みたいなのがあったなら当然の主張ではある。これが通るかどうかは別として、当然インドネシア側は拒否すると思われる。そもそもバーレーンとのアウェイ戦で先に仕掛けたのはインドネシア側。それに対するやり返しなのかもな。レーザーポインターとかやったら速攻意見書送ったる。って発言と、チケットも通常より多く取れるようにしてもらったのよね。この辺ちらつかせて交渉してたりするかもね。実際どうかわからんけど、勝つためならいろいろやるのが中東勢だったりするし、これもどうなるか。中立地になるかどうかってかなりでかいからな。特にインドネシアみたいなヤバすぎるサポーターのとこでやらずに済むのは大きいわ。あれ本当にヤバい。そりゃバーレーンも避けたくなるわな。そして次はやっぱりこの話が出てきた。不審サウジがマンティーニ監督の解任を決断、地元メディア激しい非難の対象になった。驚きがないってのがね。これが正解かどうかは置いといて、まあこうなるだろうな。って感じだな。サウジアラビアサッカー連盟は、2026年北中米ダブルハイアジア最終予選に臨んでいる同国代表のロベルト・マンティーニ監督、59、を解任することを決めたと、地元メディアが報じた。サウジアラビア市アル・メディナ、によると、同国代表チームは1勝2分け1敗の勝ち点5でグループ3位につけているものの、不甲斐ない試合が続いていることで指揮官交代を決断したという。連盟はグリーンチーム、サウジアラビア代表、の成績不振を理由に元イタリア代表監督のマンティーニ氏との契約を解除することを決定し、正式発表する準備を進めている、と報じた。マンティーニは一部選手に対する信念や他の選手を排除して頼らなかったことに加えて、彼の信念と頑固さからチームのパフォーマンスを向上させることができなかったため、アナリスト、技術者、支持者から激しい非難の対象になった、と指摘。中でも、経験ある選手を犠牲にして年齢を引き下げることに配慮したが、この措置を導入するのに間違ったタイミングだった、などと説明した。新指揮官は未定ながら、テーブルには複数の監督ファイルがあるため、連盟は適切な後任を選ぶことを検討している、と伝えていた。この根本的問題として、爆買いの影響で代表選手がクラブで試合に出場できずにパフォーマンスが低下したというのがある。それを無視して話を進めるのは違和感があるわね。だから監督を交代したところで一時的には効果があるかもしれんが、またすぐに同じ問題に直面するのは目に見えてるんだよな。根本的な問題を解決しないことにはその場しのぎにしかならん。ただ、現状もう限界にあるのも事実なのよね。サポーターにメディアに大騒ぎして、さらに選手まで協会に掛け合ったとの報道まで出てる。ここまで来るともうチームとして成り立ってない。だから監督交代一択みたいになっちゃってるんだよな。それで根本的問題は解決しないが、まずサウジアラビアはワールドカップ出場しないといけない。ストレート突破でな。そのためには監督交代は自然な流れなのかなと。直接的なライバルであるオーストラリアが監督交代でうまくいってるのも後押ししたかもね。何にしても近いうちに正式発表されるでしょう。この動画が出る頃には発表されてるかもな。どうしても個人でやってるからあらかじめ作ってたりして情報が古い場合も出てきてしまう。てかサッカー界は目まぐるしく情報がアップデートされるからね。もう次の瞬間には情報が古くなってる。果たしてどうなるか様子を見てみよう。では最後に日本代表について見ていこう。こちらは雑談というか軽い感じで。サッカー日本代表は15日、FIFA ワールドカップ26アジア最終予選、3次予選、でオーストラリア代表と対戦した。試合は1-1の引き分けに終わっている。ベースポーツメディア ESPN は、ドロー決着に終わったこの一戦について報じていた。同メディアは、オーストラリアが、それまで完璧な試合展開だった日本を1-1の引き分けに抑えた。なんとか勝ち点1をもぎ取ったのを見たとき、粘り強く、決意に満ちた傑出したプレーを見ただろうか。それとも、ボール保持に苦戦し、相手チームに身を固めるしか選択肢がなかったチームの姿に注目したのだろうか、と前置きし、次のように語っていた。オーストラリアはダブルハイ予選の残りに向けて基礎を築いた。考えうる限り最も混乱した1ヶ月を過ごした後、オーストラリアは他のどのチームもできなかったことを可能にする守備を行い、サムライブルーに失点とポイントの喪失を強いた。そして驚くべきことに、グループ C で2位というありえない地位を維持している。これは非常に良いことだ。どうしても日本目線で見てしまうけど、オーストラリア目線で見た場合、9月シリーズで最悪なスタートを切ったにもかかわらず、この順位にいるのは奇跡のようなものよね。日本と引き分けるってのも、だよな。大混戦になっちゃってるけど、それでもこの順位にいるのはすごい。日本戦も誰もが負けると思ってたところを引き分けた。
もう少しで勝てそうなとこまで行ってたしな。一方で日本代表に関しては、批判されるのは必然的に森保監督で、ビッグゲームで日本が勝利に必要な得点を挙げられるかどうか疑問視される、と述べつつも、オーストラリア代表は日本のプレスを突破できず、最後の瞬間に必死にタックルや介入をしなければならなかった、と、強度の高い守備でオーストラリアにボールを保持させず、試合をコントロールしていた部分については高く評価している。内容、結果ともに良くなかったけど、その中でも評価ポイントはあるからね。枠内シュートさせなかったし、枠内シュート例なのにこの結果はなんやねん。ってのはあるけどな。まあでもそれだけディフェンス陣が頑張ってくれていた。谷口だって致命的なミスしたけど他を見たら素晴らしいからな。そこはちゃんと評価すべきだと思う。ディフェンスって必ず致命的なミスや退場ってするからね。完璧な人間なんて存在しない。谷口にはこれまでも助けられてきたからね。まずクラブで頑張って代表でも頑張ってほしい。谷口なら大丈夫だろう。ここまで修羅場を戦ってきたんだから。そして最後にこれ、完全にネタとして聞いてくれ。 A メディア、ザさんは10月の各国代表戦が終わり、早くも米国、カナダ、メキシコによる共同開催の FIFA ワールドカップ2026の優勝予想をスーパーコンピューターで実施。また決勝トーナメントに進出する32カ国も予想していた。この結果について韓国メディア、ソウル経済が報じている。今回のダブル杯から出場国が増えたことにより、ノックアウトステージはラウンド32からとなる。そのため A 氏のスーパーコンピューターによる分析結果でも、現段階でのパフォーマンスを考慮した上で、決勝トーナメントに進出する32カ国が選出されていた。出場国も決まってない段階でこれは意味あるんだろうか。だから完全にネタなんだよ。気になるサッカー日本代表は、ノックアウトステージに進出してイラン代表と対戦し勝利。しかし、ラウンド16のハンガリー代表に敗れるという結果だった。一方の韓国代表もラウンド32に進出すると予想されていたが、オランダ代表に敗れて敗退するとスーパーコンピューターによる予想がなされている。どっからハンガリー出てきたんや。まあ確かに昔は強かったけど、そもそも近年は本大会に出場すらしてないわけで。同メディアは、韓国は16強進出失敗、日本は上がる、と題して、アジア諸国の中では韓国、日本、イラン、オーストラリアが32強トーナメントに上がると予想された。韓国は32強に上がるが、強国オランダと激突して16強進出には失敗すると予想された。アジア国家の中では16強に上がると予想された日本の成績が最も良い、と、自国と日本の差を比較していた。なお、26年ダブル杯は優勝がアルゼンチン代表、2位がスペイン代表になるとスーパーコンピューターは予想している。ハンガリーとかネタ要素ぶっこんできたと思いきや、優勝予想だけはガチで当てにいってるの腹立つ。まあこういう面白くないことをするあたりコンピュータだよな。ネタに走るなら徹底的にネタに走るか、落ち着けないと。いやそういう考え方日本人特有すぎるんよ。最後に発言するまんじゅうは落ち着けないと。最後にオチがないとなんか落ち着かないまんじゅうになっちまったよ。まあ今回は完全にネタになってしまったが、出場国が決まり、組分けも決定した時にもう一度やったら面白そうだよな。確かにね。ハンガリーもその時にいたら笑うわ。でもこの間のネーションズリーグではオランダ相手に引き分けてたり、メンバー見るとソボスライト変えたりして弱くはない感じ。ハンガリーに注目すると面白いかもな。せっかくだし。そうね。何にしてもまずは本大会出場しないことには始まらない。オーストラリア戦はいいきっかけとしてもう一度気を引き締めていきましょう。さてみんなは今回の件どう思っただろうか。高評価とチャンネル登録ついでにコメ欄で意見を聞かせてくれ。それではまた次回、戦うよ。ご視聴ありがとうございました。真ん中がこのチャンネルになります。空いてるところにあるチャンネルは関連のサブチャンネルになります。興味がありましたらぜひ。空いてるところってなんだよ。え？うぷ主の雑さがよくわかるわね。いや、いろいろ詰め込みすぎてスペースが。あ、はいはい。それではまた別な動画で。またね。はい。